皆様いかがお過ごしですか。池田佳代子の100人に会いたい。この時間は私が今とっても気になる方をスタジオにお招きしてお話を伺います。最近富に日本会議という文字を新聞や雑誌あるいはテレビなどでも見たり聞いたりするようになりました。その原因になっているのがこの本です。日本会議の研究、これが大ベストセラーになっているんですね。で、この本をお書きになった菅野保さんに来ていただきました。2度目のご出演です。今日はよろしくお願いいたします。大ベストセラーと申し上げたんですけども、今何部ぐらい出てるんですか。12万6千部。12万6千部。これが出たのが今年の5月1日ですか。厳密には書店に並び出したのが4月の28日とか28日29日とかそれぐらいですので、今日は6月11日です。実は今日は土曜日で、この直前まで本会議の方にゲストとしてお話しいただいて、それに続いての収録なんですけれども、ということは1ヶ月半ぐらいですね。まあ営業日的に言うとゴールデンウィークがあったんで、そうですね、1ヶ月強でということですかね。12万。そうですそうです。いや、最近本は売れないのですごい数です。なんかお友達が増えたり親戚が増えたりしませんか。いや、みんなちゃんと冷静にかける80円で印税計算して、あそこまででないなと思ってるのかしらまだ知らない親戚が増えたりとかってことないですそうですか、はい、わかりました。2度目ですけれども、一応簡単にプロフィールをご紹介いたします。はいはい、菅野保さん、著述家でいらっしゃいます。1974年奈良県のお生まれです。企業に勤務する傍ら、主に戦後政治史に関する執筆活動を行っていらっしゃいましたが、2015年に退職、取材調査執筆を本格化させました。同年2月から不走者系ウェブメディアハーバービジネスオンラインで始まった連載草の根保守の春道が大きな反響を呼び、そうなんですね、前に出ていただいたのは、そうですね、会社の途中でしたね、はい、はい、私もびっくりしてぜひお話を伺いたいと思ってお呼びいたしました。そしてそれが日本会議の研究として過失出版なさったのが先ほどのご本です。ご本にまとまったらまた出てくださいと、ええ、時にお願いいたしました、ええ、で発売と同時に大ベストセラー。ご著書には他に保守の本文などが終わりです、はい、ということで9月頃に実は出るとおっしゃってたんですけども、随分と出版が遅れたという何か理由があるんですか。いや、僕が地筆だったからというのが最大の理由なんですけど、いやまあ、ちょっといろいろ裏を取りたいことがたくさんその後増えてきた、はい、でそれとウェブの連載が反響を呼んでいたので、はい、その反響に基づいてあらぬ誤解がたくさん生まれてたので、じゃあ書かなきゃならないことがいっぱいできて、まあ、書きたいなと思ったことの5分でちょっとしか書いてないですけど、そうなんですか。そうなんですね。ということはこういう形でこう終わらせようと思ったら、途中でさまざまな、そのなんていうか社会のからの反響でこうなんていうか化学反応が起きて、そしてこの5本になったっていうような感じ。まあ、もっぱらまあこの今日のお話でも後の方に出てくると思うんですけど、はい、僕が嫌だな、書きにくいなと思ってたのは、うん、連載してた頃に僕の連載を読んで、なんか日本会議がなんか超巨大組織だとか、うんうん、悪の組織だみたいな風に思われる方々がたくさん増え、いやそういう報道ありましたよ。でそれが僕はもう徹底した勘違いだと思うので、そういう人たちに響くようにはどう書けばいいかなってことで苦心惨憺してたというところはありました。なるほどね、はい、そしてお書きになるについては、うん、徹底的に調べられます。そうですね、
特に古い本とか雑誌とかを調べられます、ね、ですからこれについて書こうと思うとまた新しい分野を調べなきゃいけないっていうのもきっと増えると思うんです。それで遅れたのかな、うん、いや、まあ、資料そのものは、うん、まあ、去年の中頃ぐらいまでに、まあ、これ以上掘りようがないなっていうところまで集めてたので、あとはまあその資料をどれを採用するかという話。なるほど。なかなか出てきにくい資料などもいろいろ使っていらっしゃるっていうのが読んでいても伝わってきます。それでね、実はこういう冊子があります。もう本当にこれも去年のいつ頃だったっけな、去年の早い段階で、去年の11月です。でもこれが奥付けは、奥付けはで、これがちょっとデモクラテレビにあるので、うん、なんかお商売の邪魔のようなんだけれども、これをですね視聴者の皆さんにプレゼントしてもいいですか。はいはい、視聴者プレゼントいたします。リーフレット日本会議の実態その目指すもの2ということで菅野さんが書いてくださる。これはハーバービジネスの連載とは別に書き下ろされる。まあ、ほぼ連載と内容は一緒です。内容は一緒です。はい、日本会議の影響力の延言ということで、はい、忘れちゃった、うん、何書いたか忘れちゃった。はい、ご希望の方は住所氏名を明記の上会議アットマーク dmcr.tv までお申し込みください。応募者多数の場合は抽選とさせていただきますということです。よろしくお願いします。なんかこれのこの新書とも被るところもある。この新書の第1章から2章にかけてぐらいの話ですね。じゃあね大丈夫、うん、これをね読んだ人はね絶対その続きを、読みたくなると私は思います。はいはい、でなんだかこれ出る前の日、本屋さんに並ぶ前の日ぐらいに出版差し止め要請が日本会議の方から出版社にあったという、うん、そうですね。出版差し止め要請って言うべきなのか、日本会議の川島雄三さんから扶桑社に対して、はい、出版をやめろという旨のファックスが届いた、うん、ということですね。法的などうこうではなく、そうです、希望が届いたということなんですね。もちろん別途法的なこともあるんですけど、ちょっとそれは係争中なんで、お役に立てないんですけど。あ、そうなんですか。でもこれはウェブの連載をまとめられたわけで、そうですね、ほぼほぼ 80% はウェブの連載ですね。 20% 過筆。連載中にはそういうことはなかったのに、紙の本になった途端やっぱそうなったんですね。それはなんでですか。日本会議の会員がおじいちゃんとおばあちゃんばっかりだからと思います。あ、ネットをなさらないので、ネットをなさらない人たちが多いので、まあ、段階の世代前後のおじいちゃんおばあちゃんが多いので、紙は脅威であるとだということだと思います。でしかも扶桑社が当てたっていうのは気に食わないんでしょうね。そうですね、自分たちの身内だと思ってたところから出てきたというのが彼らにとってはやっぱり許しがたい。で扶桑社の対応としてはもう粛々と売れるもんだったら売りますということです。ネットウェブのね、はい、連載も扶桑社系の。そうです、そうです、そうです。私もとっても意外に思ったんですけれども。そうですかね。はい、そんなことないんですか。扶桑社新書で今まで一番売れたのは小出さんの原発の嘘なんで、はい、あれが結構30万部ぐらい売れてるはずなんで、はい、はあ、扶桑社っていい会社で売れれば何でもいい、売れるか売れないかだけが問題だというところがあるので、あんまりイデオロギッシュじゃないという。でもとってもイデオロギッシュな、イデオロギー的な出版社という感じで、まあまあそういう本も出してますけども、
何しろこれは日本会議を批判というスタンスでお書きになっていますよね。やっぱり批判はあんまりしてないと思いますよ。僕は不思議なのは日本会議の方々も、うん、これをプロパガンダだとかどうたらこうたらとおっしゃるんですけど、うん、もしそのあり姿をそのまま文字化すればそれが批判に足る批判として成立するような、あ、そっかそっかっていうんであれば、うん、それは本人たちの落ち度だし僕は知ったことじゃないということでしかないです。なるほどね、はい、私は当事者だったら、ね、これは暴かれたらやっぱちょっとまずいなって思うんじゃないかなって思いました。僕個人としては、はい、美談を書いたつもりなんですけどね。美談、はい、あ、その部分もあります、ね、じゃあちょっと ね、この前に出ていただいた時の、ね、まあ、おさらいというとあれですけども、これのこう導入のようなことで、はいはい、1番の画面お願いします。日本会議というのは70年の頃の、右派の民族派学生の運動として始まって、その中心にいたのは清張の家の学生さんたち。これがちょっとですね、はい、注意が必要で、はい、日本会議が70年、これ70年安保前夜ということですね、はい、70年安保闘争の頃に左派の全共闘運動への全共闘運動でもないんですけど、全共闘運動へのカウンターとして九州で始めた民族学生運動とは言えないです。あ、そうですか。厳密に言うと、うん、日本会議の事務局を担う日本青年協議会は、うん、はい、そうです、はい、そうです。で、その人たちが卒業後、日本青年会、今ね、おっしゃった協議会を結成して、うんうん、77年に日本を守る会の事務局に入ります、はい、そして97年に日本会議が発足しまして、でこういう流れの最当初から中心にいた一人が先ほどお名前の出た樺島雄三さんで、日本会議の事務総長を今務めておられる、うん、ということですね、うん、はい、じゃあ次お願いします。で、その主な実績と現状ですけれども、やはり一番大きいのは日本を守る会の時代の国家国旗法を作ったこと。その前に言語法制定運動とあります。言語法を、それが一番大きいですね。あ、そうですか、うん、そしてジェンダーフリー政策へのバックラッシュっていうのがちょっと意外だったんですけれども、彼らはもう力を入れている。彼らはもうそれが大好きですね。その男女共同参画とか、そういうのは反対であると、はいはい、そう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 、だから夫婦別姓であるとか、あ、そういうのもね、各地方でやってる男女共同参画事業とかっていうものが嫌いだと、はい、で会員が38,000人、全国都道府県に本部を置き、多くの宗教団体を糾合しているという形、まあ、はい、まあ、これが外形的な、はい、次お願いします。で、その運動の特徴なんですけれども、こういうふうに40年以上にわたる地道な市民活動を続けてこられた、この辺が美談とおっしゃった部分でしょうか。その内実というのは署名を集める、この間伺ってびっくりしたんですけれども、ロットが大きい、ロットが大きいですね、100万500万1000万と、でそれを確実に集めてきた、うん、で全国でシンポジウムや講演会を展開する、街頭宣伝やデモを行う、全く左翼と同じです。で地方議会に意見書採択を働きかける、あ、ここでちょっと行を切らなきゃいけなかった、すいません、国会請願をする、そういう全国規模の運動、盛んな運動を支える高い事務能力があるということをこの間強調しておられました。特にここですね、ここです、ここなんですね、事務能力、はい、はい、じゃあ次をお願いします。で、その日本会議が目指すもの、ここに書いてあるのは日本会議のウェブサイトに書いてあることですね、はい、あんまり彼らこれにこだわってないですけどね。そうなんですね、でこれをこの間出ていただいた時にどのように読み解けばいいかというので、はい、と出してください。括弧の中が菅野さんの読みです。美しい伝統の国柄とかいうのは、天皇元首化とか
体名美というあの戦前の言葉で国体名調です、ね、名調ということで、はい、表されるようなもの、ま、あの新しい憲法、それから3番は国の名誉と国民の命を守ると言ってるけども、先の戦争については絶対謝らないというふうに、じゃあ、この間出ていただいてから、あの今日の間にあの、日韓合意がありました、ありました、はい、その前に、戦後70年の談話がありました、はい、それにはあの日本会議 の、 あの70年談話はだいぶ日本会議は頑張ったと思います。だいぶ頑張った、日本会議というか日本青年協議会は頑張ったと思います。何でしたっけね、その過去の反省を日本政府はしてきたという間接話法のような形で主語をあの現首相ではなくしたというふうにして、あとそれと誰が謝ったんだっていう実証を彼らは放棄してる、はい、ということで謝ったという実態はないという体を取ってるっていうことですね。なんですね。あの、はい、もう繰り返しになりますけど、はい、あの彼らこれあんまりこだわってないので。そうなんですね。あんまりこだわってないです。僕の本の中でも、はい、この6つの綱領について、はい、綱領でもないんですけど6つのこの目標について、はい、そのまま紹介してますけど、はい、取るに足りないと一周してるはずです。あの先ほどの画面で強調なさったジェンダーフリーバッシングっていうのがここに入ってない、この4つの中でいうとこの4番です。4番に入るところなんですね。でこれは反日教祖というのがあるんだ、というか もっと端的に言うと反左翼、反左翼、そして国の安全を高めというのは安保法制制定、これは去年制定されました。そうですね、そうですね、これも別に安保法制という法律を日本会議が欲しいと思ってたわけではなくて、左翼が大好きな平和という概念をいじめてやるという意味で安保法制を言ってるだけなんで、あんまり深く考えない方がいいです。はあ、はい。そして共生共栄で結ぶ世界との友好っていうのは、これ大東亜共栄圏、共栄圏の実現というふうに、うん、あの読み替え、でもこれはあんまりなんかこのね、はい、こう点こうこの括弧に、はい、僕が読み方、はい、この括弧のことを読むと、はい、別に何ら目新しいこと言ってないですよね。そうですね、そうですね、うん、はい、右の人だったら誰でも言うようなことを書いてるだけということです、うんうん、という感じで、でこういうことをあの前回出ていただいた時にはその連載の途中で、はいはい、そのあたりまであの連載が進んでいて、はいはい、そしてそんなお話をしていただきました。はいはいはい、で覚えてるんですけども、その、連載のですね、うん、あの収録の前の日に、うん、あの連載の回が出たのがですね、うん、伊藤哲夫さんについて。ああ、そうです、伊藤哲夫さんですね、はい、最初でした。はいはいはい、で、そのあたりのところからちょっとまた、うん、あの教えていただいたんです、はいはい、ここでちょっとお知らせを入れさせていただきます。はいはい、人と人、国と文化をつなぐ旅、豊かな人生のお手伝い、各地で懸命に生きる方々との出会いのある旅、人生を豊かにし旅先の地元にも役立つ旅作りを一層心がけてまいります。株式会社旅線つなぐ。山田氏の本当の経済、ジャーナリストの山田淳さんがホットな話題を取り上げます。地上波では絶対見られない、大新聞も書きにくい本音の情報をお届けします。アベノミクスも消費税も TPP もバッチリ分かっちゃう1時間、デモクラの老舗経済番組、山田淳の本当の経済、ぜひご覧ください。ところで山田さん、 TPP って10回言えますか？ TPP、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 お楽しみに。 TPP、 はい、その前回出ていただいた時に伊藤哲夫さん、はい、伊藤哲夫さんのことが、じゃ次をちょっと出していただけますか。伊藤哲夫さんというのはこの日本政策研究センターの代表でいらっしゃって、安倍政権の生みの親というような言い方をしてるメディアもありますね。ありますね。でよく言われるのは伊藤哲夫さんは安倍の筆頭ブレーンみたいなことを言われて、筆頭ブレーン、1922年生まれではないです。あ、
そうですか。昭和22年生まれです。だから昭和1947年生まれ。47年ですか、はい、失礼しました。土段階です。じゃあ段階の世代ですね。土段階です、はい、ああ大変だ、うん、そしてこの小さい字で最後に書いてありますけど、緊急事態条項の追加、家族保護条項の追加、自衛隊の国軍化というのを、そうですね、そうですね、このセンターは掲げている、そうですね、けれどもこれは全く安倍政権の改憲論 と、うん、と全く一緒ですね。まあ、9条2項というのは最後に来るということですね。あ、この順番も、うん、この順番、緊急事態条項24条、これは、まあ、緊急事態条項はこれは新設ですよね、はい、家族保護条項というのは24条のかを変えるということ、変えるということ で、自衛隊の国軍化というのは9条2項を変える、2項を変えるということです。で、この、なんていうか、緊急事態条項からやっていけばいいんじゃないかみたいな声がしきりと出てくるのはこの人の、この方の、この人が言い出したことを今自民党の議員さんはいっぱい言ってるってこと。じゃあここの研究センターはこういうことをですね、この順番で言い始めたのはもっと前からのですね。2006年とか2005年ぐらいから言ってます、ね、だって緊急事態条項っていうのが出てきたのは私の記憶だと去年ぐらい、まあでしょうね、一般には出てきたのは。そうです、はい、去年か、ね、早くても一昨年ぐらいで す、 そ、 です、ね、その10年ぐらい前、あ、10年でもないか、あ、でも10年近く前から、10年近く前から言ってますね、言ってたという、はい、ですね、うん、はい、それからご本に出てくる一軍の人々、その次をお願いします。桃地さん、この方は去年の安保法制 の、 国会審議で有名になりました。集団的自衛権は合憲って言っている、憲法学者はたくさんいますって言った中の筆頭は桃地さんでしたね。3人のうちのたった3人しかいなかったうちの1人が桃地明さん、1人でしたね。で、この方 の、 肩書きをご本から拾ったんですけれども、こういう感じです。この朝日グレンデール訴訟っていうのはアメリカに、これ厳密にこれ美しい日本の憲法を作る国民の会の代表ではないですよ。あ、そうなんですか。代表は桜井佳子さんと三好徹さんと高尾忠英さんで、幹事長です。あ、幹事長、で、21世紀の日本と憲法有識者懇談会でも確か幹事長だった。幹事長で、朝日グレンデル訴訟を支援する会原告支援団の代表、原告支援団の、うん、で、朝日グレンデル訴訟っていうのは、まあ、日本会議が今朝日新聞を訴訟してる、はい、朝日新聞が、はい、慰安婦報道を続けたがためにアメリカで慰安婦像が立って、はい、その慰安婦像のせいで現地にいる子供がいじめられ いじめられる精神的な苦痛を、うん、得ているので、うん、損害賠償を払えという裁判をやってる。グレンデールというのはその小さな町の名前ですね。です、はい、はい、で、そういうことをなさっているっていうんでびっくりしました。はい、じゃあ、で、この方も46年段階の世代、土段階ですね、はい、じゃあその次お願いします。高橋郎さん、はい、高橋郎さん、この方は前々から有名だと思いますけれども、親学を提唱しておられる、で、江戸仕草とかそういうのもお好きだという。お好きですね何でもいいんですけどね、高橋さんは多分、はあ、何でもいいんです。日教祖の悪口さえ言えれば、はあ、日教祖の悪口さえ言えれば何でもいい。でも教育学者ということ、彼は多分自己認識は教育学者ではなくて学生運動家なんじゃないですかね。っていうのはこれもご本に書いてあったことなんですけれども、その元成長の家学生会全国総連合委員長という、そうですね、いわゆる政学連の委員長、政学連っていうんですね、はい、そして留学なさいます。そして GHQ 資料の中から占領中に押収された、谷口正治さんというのは成長の家の創始者ですね、はい、教祖様ですね、うん、の著作を発掘なさってきたというのが、この方がなんていうか重要、この一連の流れの中で重要な位置を占めることになった、ね、まあ、本人も有能なんですけれども、はい、まあ、本人も有能なんですけど、学生時代に巨大な功績を上げているという、これは多分そうでしょうね、うん、内部的にはものすごいでしょう、巨大な功績、これはどういう著作だったの？戦争負けた直後に、
谷口雅治さんがこう神がかって自動筆記みたいに書いた原稿が、はいはい、原稿のまま GHQ に抑えられてたんですよね。GHQ にとっては都合の悪いことを書いて、いや別に都合悪くもなんともないんですけどね、内容も大したことも書いてないし、もう大したことが書いてないです。もう出版の形を取っている。それ大長安の新、ごめんなさい、ごめんなさい、名前忘れちゃった、なんとかの神事っていうその自動筆記で書かれたもんなんですけど、神事というのは神の示すっていう、示すという、他の人から見ればなんてことはないし、別に危険思想を書いてあるわけでも何でもない普通の、まあ、神がかった文章でしかないんですけど、まあ、当人たちからすればそれが押収されたということは由々しきことですよね。由々しき事態で、それを20年後ですよね、1974年とかに持って帰ってきてるわけですから。じゃあ20代、大学卒業して、学部卒業して、修士のためにアメリカに留学して、そのアメリカのアーカイブからそれを引っ張ってきたっていう。でも GHQ の資料っていうのは教育学にはあまり関係ないような感じがしますね。まあ本人は GHQ が歪めた日本の教育制度というものを研究してたという大義名分ですけどね。なるほど、はい、この方も1950年生まれですから、まあ、ちょっと段階のちょっと下の世代ですね、はい、すぐ下の世代ですね、はいはいはい、じゃあその次をお願いします。まあ、これは個人ではないんですけれども、谷口雅治先生を学ぶという雑誌が2002年に創刊されているそうです。でこれに集う人々がのことをですね、菅野さんは原理主義運動だ、青少年原理主義運動というふうに、はいはい、お書きになっています、はいはい、これはどういうことなんでしょうか。谷口雅治が亡くなる直前ぐらいからですね。あ、すいません、いつ亡くなったんでしたっけ。85年かな、80年代の半ばに亡くなった、はい、85年に亡くなるんですが、その前だから83年ぐらいから青鳥の絵は、路線変更していくんですね、はい、それまではずっと愛国路線の教団、はい、宗教活動よりも政治運動だ、愛国運動だっていうことをずっと青鳥の絵をやってきたんですが、83年に突然政治運動停止宣言っていうのを出して、うん、その後はもう主張もどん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 左旋回していくような感じになっていくんです、うん、でじゃあ一代目初代の亡くなる直前からですね、直前からもう変わっていってたんですね。そうですそうです。今はもう3代目総裁の谷口雅信さんのもと、はい、エコロジーリベラルみたいなのをされてて、本当そう、うん、サイトを見てびっくりしました。どこ の, エコロジーの NPO かというような、メガソーラーとか作ったりとかやってたりするんですよね。で、はい、彼でその路線教団の路線変更に飽き足らない人たち、はい、飽き足らない人たちが、集まってるのがこの谷口雅治先生を学ぶという雑誌、および谷口雅治先生を学ぶ会という、はい、組織ですね、はい、それを原理主義運動と、はい、そうです、認定なさった。僕は原理主義だと思ってます、はい、彼らとしては気に食わないんじゃないですか。なんで原理主義って言われて嫌がるんでしょうかね。ファンダメンタリズム、いいじゃないですか。でも原理主義っていうとキリスト教原理主義ですとか、うん、イスラム教原理主義ですとか、うん、宗教やってるとみんな原理主義的になっていくもんだと思うんですけどね、はい、特に経典宗教である場合は順化していくと、うん、僕はそれは宗教はそれでいいと思いますけどね。なるほど、うん、そしてこの、学ぶ会に出てくる名前としてですね、中島昭二さん、まあ、この人を一軍の人々として入れるのは、うん、はい、ちょっとね他の一軍の人々にとっては失礼なので。あ、そうなんですね。ちょっと能力の低い年重なお飾りでしかない、はあ、でだからここに並べるんであれば、はいはい、伊藤哲夫、さっき出て伊藤哲夫、はい、高橋史郎、はい、桃地明、はい、で日本会議の事務総長である、はい、樺島雄三で江戸誠一、うん、稲田朋美もちょっと世代が下ですし、そうですね、一部の人々とは言えないですね。この稲田さん、江藤さんというのは自民党 の, 国会議員で、そうですね、そして今政調会長ですもん、朋美ちゃん。そうですね、うん、江藤さんというのは団塊の世代で、九州の、あの人は確か
昭和21年生まれだったかな。あ、で江藤さんは大分大学出身ですよね。そうですね、はい、大分の方ですね、はい、というような方々が集っておられて、うん、そして社会的にもいろんなところとのつながりがありますよと。はい、そういうことです。でこの塚本幼稚園というのは、まあ、これも前回出てきたんですよ。軍歌を歌う幼稚園ですよね、はい、教育直後を子供たちが覚えてるんですよね、はいはい、うん、安倍首相の奥様がちょいちょい言ってますよ ね、年に1回は必ず言ってるんじゃないですか、ね、そんなに、うん、というのでちょっとニュースになったりします。 そしてチャンネル桜というのはデモクラなんかよりうんと古い老舗のインターネットテレビ局で右の思想の方々がよくお出になります。それから在特会というのは在日特権を許さない市民の会かな。在日朝鮮、これは厳密に話をすると、はい、在特会が、まあ、はい、ヘイトスピーチデモといえば皆さん在特会のことしかご存じないので在特会って名前が出てくると思うんですが、はい、じゃあその在特会をヘイトスピーチデモの中心勢力として考えた場合、行動する保守界隈と言われるものの頭目は桜井誠ですよね。桜井誠が有名になった理由は、うん、チャンネル桜に取り上げられたからです。ははで、ちょっと前に戻りますが、その在日特権というのは、韓国朝鮮籍の方々にはその特権があるんだ、その生活保護とか税金払わなくていいしとか、まあ、嘘っぱちなんですけど、全部嘘だというのを、うん、嘘っぱちなんですけどね。でその桜井誠を有名にさせたのがチャンネル桜であり、桜井誠にあの運動スタイルを教えたのは西村周平と言われる運動家なんですけども、うん、はい、チャンネル桜の設立発起人名簿を見ると、うん、高橋志郎の名前が書いてある。さっきの教育学者、うんうん、親学、だから、チャンネル桜の生みの親が高橋志郎、はい、と言えなくもない、はい、で西村周平がもともと大和新聞っていう新聞社の記者だったんですけども、はい、彼が、運動デビューをするのは、国際戦犯女性法廷の前後での NHK 番組改編問題の頃なんですが、NHK 番組改編問題というのがあるぞということを西村周平に教えたのが伊藤哲夫と言われてるんですよね、はい、うん、あ、さっきのということは桜井誠から見たときに、はい、桜井誠から見たときに、はい、チャンネル桜と、うん、西村周平っていうのは親みたいなもんじゃないですか、うん、そういうことになります、ね、その親の親でに、はいはい、一軍の人々がわさっといるので、桜井誠から見ると一軍の人々はおじいさんおばあさんの世代にあたる、うんうんうん、桜井誠さんっていうのはお若いですよね。僕と同い年じゃなかったですかね。40代、42に40ね、はい、段階その方が30代の終わりじゃないですね、30代の初め頃ですよね、うん、まあ、桜井誠本人に語るべき価値がないので別にいいと思うんですけど、うんうん、問題は行動する保守に、つながる系譜というのは思想的な系譜とか影響力とかではなくて、その運動を作ったとか支援したとかいう意味でこの一軍の人々が深く関与しているというところです。そこでもなんていうか思想とかではなく、うん、純然たる人脈そうですね、というものが、うん、みんな頭悪いのでそんなに頭良くないので、うん、日本会議の人たちは思想とかってあんまり興味本当はないんですよね。でもね、それがね、うん、いまいちもう今にもね、うん、こうなんていうか飲み込めないんですよね、うん、どうしてそんな空っぽでこれだけね持続できるのかとか、うん、人生をかけることができるのかとか、うん、これだけ大きな動きを作り出せるのかとか、それがもうよくわからないというのがあります、うん。まあ、在特会とかこう行動する保守っていうのはそういう団体があるわけではなくて、そのあたりのことをこうヘイトデモをやったりとかいろいろやったりする人たちの総称みたいな
でしょ。でこういう人々と稲田朋美さんとかはとってもなんか親しそうに写真に写ってまあ人脈が近いですからね。ただそのお付き合いっていうかあの方が紹介してくださったとかそういう感じでではないと思いますよ。もっと人脈が近い、もっと近いんですか。もっと人脈が近いんで、ははー、で今ヘイトスピーチ、解消法という法律ができまして、うん、そんなに大手を振るって、うん、その朝鮮人殺せとかね、うん、言えなくなった時に、はいはい、そのこの行動する保守界隈の方々と、うん、一緒に写真に収まっていた、うん、自民党の方々っていうのはちょっと気が気でないですね、うん、もうやめちゃえばいいと思うんですけども多分やめないでしょうね。みんな騒がないですから。まあ伊豆方にせよその、はい、いわゆる自民党文教族の流れですよね。江藤誠一さんにしても、はい、稲田朋美さんにしても。そうですね。そして高橋博さんがいろんな委員をやってらっしゃいます。でご存知のように文教族の議員さんっていうのは自民党の中でメインストリームになれないから文教族に行くわけでそうなんですか、ね、もっと賢かったらもうちょっと違う族になってるわけで行けないから文教族になるわけですよね。わざわざ昔の文化教育についてだったら誰でも一加減言えますからね。言えるんで、そうなの、ね、でもそんなもんですよ。いや私なんか教育をとっても重要だと思ってるので。いやだからそれは日本の社会が社会の総体として教育を重要視してなかったから清和会のような三流の人物しか集まらない派閥が文教族として言われてきたわけですよね。で、自民党から一流の人々がいなくなって文教族である清和会しか残んなくなって今のわけのわかんない自民党ができちゃったっていうことだと思うんですよね。要はこれ二流の人たちしかいないんですよ。で二流の人たちが、二流の人たちの運動を熱心にやってらっしゃるでということですね。でそこにその、成長の家原理主義の流れを組む人々というのがこうあちこちにこうなんかこう入り込んでそうです。事務局としてっていうようなそうですイメージなんですか。そうです。そういうイメージです。自民党の中だけを見ると、自民党の中だけ、まあ、日本会議とはちょっと違うセグメントもあるんですけど、はい、自民党の中だけを見ると、はい、一流二流の宏池会だったか木曜クラブとかっていうのがいなくなった後、はい、まあ、二流の清和会の周りのいろんな人たちの事務局を成長の人たちがやってあげてたと、はい、そういう事務能力とかいうのは、うん、とっても周りの方だから高い頼りになりますよね。頼りになります。頼りになります。そしてさっきちょっと伺ったんですけどもとても何ていうかいわば製品で何十年も何ていうか献身的に運動を続けてこられている方々が真ん中におられる。そうです。そうです。それは政治家としては一目も二目も起きますね、うん、そうですね。その日本会議 の, その事務局に入っているような、うん、日本青年協議会の方々っていうのは、はい、だから私も団塊の世代なんですけども、はい、60代後半に差し掛かっています。でその方々が今までこう積み上げてきた運動 の,、うん、の果てに今の安倍政権、安倍政権を作ったとは僕は思ってない。思ってないですね。じゃあそのあたりのことをもう一度お知らせを入れて、はい、お話しください、はい。よそ行きの華やかさはないけれど毎日飽きずに使えるカバン、何年も何十年も使い込むほどにいい顔になってきたねと言われるような表情のカバン、そんなカバンでありたいものです。市澤新三郎ハンプ。
今世の中で日本会議日本会議ということでですね、うんうん、日本会議が日本の今の政治を陰で動かしているとか安倍政権を作ったとかそういうことを週刊誌なんかで目にすることがあるんですけれどもいかがお考えですか。僕は全くそうは思ってなくてですね、全く、全くそう思ってないです、ね、でも今のお話だと、その自民党の中だとそういう方々がの、なんていうかひたひたひたっとこういろんなところに入り込んでいるっていうことはお認めになる。それはそうです、お認めになるというか僕がそれを調べてきてこの本に書いてるので、その通りではあるんですけれども、でも違う、作ってるってわけじゃない。分かりやすいことを言うと、民主党政権ができた時に、日本会議の人たちは、国際的左翼ネットワークがあって、国際的左翼ネットワークが民主党を盛り立てて彼らを政権につかせたんだと思ってらっしゃったんです。でそんなことあるわけないじゃないですか。コミンテルの陰謀的な感じでね、そんなことあるわけないじゃないですか。でないと思いますが、で日本会議が安倍政権を作って牛耳ってるという話には、僕はそれにそういう話に対する印象と全く同じ印象を受ける。右側の人が民主党政権を見るときには、国際左翼ネットワーク的なものがあってリベラルの陰謀があって、それが民主党政権を作ったんだ。なんかお互いになんか枯れ花を見て大きい大きい何か背景をこう想像で膨らましちゃってるっていうことだと思います。やだ。この本、これも結構評判になってるんですが、愛国と信仰の構造、ちょっとね、日本会議っぽいじゃないですか。で中島武さんと思想史の中島武さんと宗教学の島薗進さんがお出しになって今年の2月に出てるんですけどね、ここにもですね、こう日本会議、神社本庁と日本会議っていう一章がありまして、その日本会議、一番最初にそのいろんなの宗教、新旧宗教がほとんどなんですけれども、が集まっているという中で神社本庁というのを特筆待機しているんですけれども、それは僕は島薗先生たちのちょっと早とちりだと思ってて、早とちり、これもさっきの例え話みたいにつく同じと考えていいんですか。例えばシールズのデモの中にね、民生の活動家がいたからって、シールズは共産党だって言えないですよね。言えないです、日本会議の中に神社本庁がいて、神社本庁が言ってるようなことを日本会議が言ってるからって、日本会議が神社本庁だとは言えないですよね。言えない。でも神社本庁って言葉が良くないですよね。神社本庁っていうのはほとんどのだとは思いますが、ほとんどでもないです。神社、そうですか。多くの、半分ぐらい。そんなに少ないんですか。じゃあ日本全国の半分ぐらいの神社が加盟している宗教団体、宗教法人、だから宗教法人なんですよね。でも本庁なんて言うからなんかお役所かなって錯覚を起こしてる人もいそう。でも宗教団体の本部っていうのは庁っていうのをつけますよね。そうか法庁総統州法務庁とかですね、総務庁とか。そうですね、それはなるほど、日本語リテラシーの問題だと思う。庁を見て役所を思い浮かべる、思い浮かべる、すいません。それはなんで失礼いたしました。僕はいつでもその国家神道復活論とか神社本庁本丸論っていうのにすごく違和感を感じるのは、ありますよそういうの。僕の違和感を共有してもらうと、右側の人が左側のデモを見た時にどういう変なことを言ってるかっていうことを想起していただければ、さっきのシリーズの例え話みたいに、共産党の人が中に歩いたからってそのデモは共産党だったら言い切れないですから。それと同じことです。それと今その神社本庁がその日本中の神社の半分って言うとちょっと言い過ぎかもわかんないですけど、少なくとも3分の2はいかないと思いますよっていうのはちょっとびっくりしました、そしてその神社本庁がじゃあ日本会議の中でもそんなにその中の本流を占めるとかいう感じではない。みんな神社のこと知ってるから神社本庁目立つだけですよ。
あ、そうか。他のいろんな武将年会って言ったって、名前からして知らないですよね。私は5本を読んだから知ってるっていう、うん、日本会議でちゃんと日本会議のことを長い間見てきた人だと、はい、日本会議の現場の運動で一番熱心な宗教団体は清張の家でも神社本庁でもどこでもなく武将年会ってみんな言うと思いますよ。はで、あの週刊金曜日が、あの この間あの神社の人に聞きに行ってましたけど、神社が政治運動をするのをみんな知ってるのはみんな神社に行くからであって、あの初詣に行ったら、初詣に行ったり、あの署名集めて、それはみんな神社行くからですよね、はい、でも仏性五年会の施設の中とか行かないじゃないですか。行かないですよね。だから普通の人は知らないだけで、そういうことなんですね。ただそれだけのことです。じゃあその世間は日本会議を大きく大きく見、あるいはその中の神社本庁を大きく大きく見ているっていう、ちょっとそのあたりのこと、あの誤解っていうかあるのかな。あのそれはその右側の人が左側のことをコミンテルンの陰謀だみたいなことを言えばみんな右側 の読者の人もこう拍手喝采で、その迎えるわけで、そして左側の人は笑う、左側の人はそれ笑ってますよね、うん、それと同じこと、それと同じの繰り返しで、左側の人が日本会議を見るときに神社本庁だって言うと、そうだそうだって後ろでは声が上がり、右側の人は神社本庁なんてそんなもうほとんど人いないのに何言ってんだこいつらって笑ってるっていう、ほとんど同じことやってるんですよね。あとその分かりました、そのこう大きさとかね、うん、そういう背景とかそういうのもなんかそのこう歪んでるっていうか膨らんでるっていうかね、うん、でその中身なんですけれどもね、うん、この間のお話を伺って、うん、空っぽなんですよっていうことにショックを受けまして、うん、そしてあのこの新書にまとめられたのをね、うん、読んでもやっぱりさ、あの読み進めば進むほど何かあるだろうと思って読んでいって、何もないです、最後に何もないです、もう本当にプチューンってこうちっちゃくなっちゃうようなね、何もないです、それにショックを受けました。何もないです、本当に何もないです。あのそのこの間もね、あの出ていただいた時に、その左翼はそれだけ嫌われてるんですよ、うん、その逆張りで40年できるぐらいに嫌われてるんだ、そうですそうですそうです、っていう、でもねそんなことで人生面白いのかしら、彼らは人生を歩んでいないので、あの少なく僕我が彼らというのは日本青年協議会の人は、はい、その製品に甘んじてという意味ではなくて、はい、普通の人生って、はい、大学卒業して社会人になっていろいろ経験を積んでって、はい、こう成熟というのを重ねていくもんだと思うんですけど、成熟の彼らはその長崎大学学園正常化運動で、はい、という華々しい成功があった、はい、あために、はい、そこからですね精神的な成長をあから50年が加えてないんですよね。成熟なきまだ70代の学生なんですよ、時間、うん、それでこの間お出になった時も、うん、あの時にクソって思った、うん、左翼にぶん殴られてクソって思った、うん、それであこうするぞって思ったのを実現している20世紀少年という漫画、うんうん、映画を引用なさった、うん、ということでもね、学者さんとかもおられるじゃないですか。だってそこの例えばこれちょっと言葉を変えますけど、日本会議の運動でとりわけ歴史教科書運動では、はいはい、キリストの幕屋という宗教団体が、うん、熱心に活動しています、うん、はい、で仏性五年会という団体がこれまた熱心に活動しています、はい、仏性五年会は日蓮系の団体、日蓮宗系の信者団体なんですね。キリストの幕屋はキリスト教原理主義みたいな団体で、こっちは日蓮商人市場主義みたいな団体、これが同じところで活動できるって考えられないですよね。でこれ天皇間も違うし、第二次世界大戦に対する評価もこの両団体は違うんです、はあ、でも日本会議の中で共闘してる、うん、なんか軸があるはずだってみんな探そうとするんですよね、はい、思います、探そうとする。でも消去法で考えていくと、あ、左翼が嫌いなんだと。でも左翼が嫌いでこれだけ、これね、左翼が嫌いというよりももっと端的に言うと、権利を主張する奴らが嫌いなんです。
人権とかそういうこと、人権とか女性の男女平等であるとか、はいはい、子どもの権利であるとか、はい、外国人の権利であるとかっていう権利を主張する人たちのことが嫌いなんです、はい、でそこで僕は日本会議というのはとてもいいネーミングだなと思って、日本会議って本当によくいい名前つけたなと思うんですけど、日本のおじさんおばさんってそうじゃないですか。田舎にいる、まあ東海にもいますけど、おじさんおばさんって若いくせに黙ってる、女のくせに黙ってる、外国人のくせに黙ってるって言いがちなわけでしょ。でそのメンタリティを一軍の人々はうまくすくい上げて、彼らの言う国民運動というものに仕立て上げてるわけです。でそれは日本の社会にずっと通奏低音のように、はい、もうずっと明治以降あるわけですよね、自由を避けるあるんだと思います。こういうあの日本会議のような形も取りうるんだから、強烈にあるんでしょうね。あの関東大震災で朝鮮人を殺し、はい、大杉栄を殺してるわけですよね、はい、我々の社会は、はい、中江町民を隅に追いやり、明治以降ずっと自由や人権や権利や外国人の人権を唱える人々のことを我々は抑圧してきたんです。そうですね、それは国がどうのこうのする前に市民社会が勝手にそうやってたわけですよね。朝鮮人虐殺なんかまさにそうですよね。今のお話って、うん、まあ、虐殺はともかくとして、あの自民党の憲法草案に通じるような雰囲気の だからそれって日本じゃないですか。日本のおじさん、その日本そのもの、日本そのもの、それは誰かが黒幕がいて、シナリオを書いて、うんうんうん、マリオネットみたいにこう扱ってるわけではなくて、うん、ないっていう、あの奥底にある檻のようにある、それは僕の中にもあるかもわからない、あの日本の社会に住む人であればみんな体の中に溜め込んでしまってるかもわかんない、そういうものをうまく椛島雄三以下一軍の人々はいろんな異臭で運動に転化している。でそれはあのなんていうか作戦的に選んでるのではなく、彼らの持っているものを、持っていたものがこう形になる、そのあのよくあるパターンは、上でこの運動イシューがあるからこの運動を今年はやるぞって打ち下ろしでやるのもあるんですけども、はいはい、よくあるのは地方地方にいるそういう愛国おじさん愛国おばさんが勝手に始めた運動、あじゃあもう民主主義そのものもうおお中央の一軍の人々が拾い上げてあげて全国規模に横展開してあげるとかっていうのもありますから。へえ、いやなるほど、分かりました。でこの6月に入ってちょっとした、はい、あの動きがありました。日本会議ではなくと、それとこう日本会議はその、分派なんじゃないかって言われている成長の家の、うん、今3代目の正信さん、谷口正信さんという方のブログでこの、菅野さんの本を、うん、と2回にわたって取り上げて、うんうん、褒めておられるんですね、うん、よくここまでね、あの外務の人があの調べたと。でちょっと内部のものってここちょっと違うけどってあるけれども、もう知らない、自分が知らないこともあるし、うん、みんな読むようにみたいな、うんうん、びっくりしたんですが、そしてその6月9日付で、これはあの教祖様じゃなくて教団としてこういう文書が出ています、うん、今夏の参議院選挙に対する政調の家の方針、与党とその候補者を支持しない、はい、さっきのお話のように政調の家というのはあの政治から手を引いた83年に初代の方の最晩年の時に手を引いて、はいはい、それからはもうエコロジーとか、ね、エコロジー左派みたいな、そうそうで、あの政治のことにもそんなにこう発言はしてこなかった。それまで激しい政治闘争をしてたけれども、だからこれはちょっと異例なんだというふうにあのサイトに書いてありましたけれども、そうですね、それは正しいです。1983年10月に、はい、政政連、政調の家政治連合が活動を停止するという宣言をしてから、はい、今年で20
33年か。そうですね、33年ぶりに成長の家、はい、宗教法人成長の家から政治的なステートメントが出たって、これはすごいことです、うん、だって選挙で支持する支持しないっていうのを表明するっていうことはすごいですね。これもだ久しぶりに政治活動したと思うんですけど、そしてこの中にこの菅野さん のご本の名前が出てくるんです。とても迷惑ですよね。あ、迷惑なんですか。とても迷惑。なんでですか。あの褒めてますよ。いや、あの僕のその彼らの揉め事に僕の本が使われているようですごくいい気分がしないですね。正信さんが何か言いたいことを僕の本に託しておっしゃってるんだとするとすごく嫌な気分がします。ただ物書きとしては、はい、正信さん、当事者の一人である正信さんが僕の本の内容に間違いがないというお墨付きをくれたんで、はい、あ、僕の調べてたことは間違いじゃなかったんだと胸を、うん、撫で下ろす思いですけど、すね、胸を撫で下ろす思いですけども、うん、ただ僕は運動のためにこの本を書いたわけではないので、はい、こんな結果になるとするとちょっと迷惑ではあります。なるほど、うん、でもやっぱりあの大きな影響力を持つ本というのはこういうことがどうしても、ネットの人々の反応を見てても、はい、このステートメントが出てから、うん、Facebook や Twitter を見てると、どうですか、あの成長の映画自民党にをね、に支持しないということは大きな動きだとかって言うんですけど、成長の家自民党にとってはこれ痛くも痒くもないと思いますよ。あ、83年10月の政政連撤退以前から成長の家っていうのは確かに、積極的な政治運動をやってたんですけども、あの最盛期の80年代70年代ですら参議院議員2人通すのがやっとだったんですよ。有名なのは村上正文さん、村上さんとあと玉木和夫さん、あ、玉木和夫さん、ね、玉木和夫さんと村上さん、ね、あと田中忠夫先生がいらっしゃいましたね、うん、田中忠夫先生、大物ですよね、うん、まあ参議院選挙でコンスタントに上がってくる人はまあ必然的に大物と呼ばれちゃうので、あ、そっか、そういうこと、なるほどね、はい、あのまあこういういろんなあの波及するところもあると思いますけれども、うん、あのちょっと伺いたいのはですね、菅野さんは、右翼であるというふうに僕はあの自認しておられます。でその右翼菅野保つが見た日本会議の、うん、あるいはその人々というのは結局どう評価なさいますか。本当の右翼っていう言い方もちょっとおこがましいで言いたくないんですけど、右翼はその国のことを考えるのが右翼だと思うんですよね。その国っていうのはカタカナで書く国が一番僕はしっくりくるんですけども、故郷のことであったりとか、はい、自分の立ってる土地であるとかって、はいはい、でその国を国家から守るのが右翼の仕事だと思うんですが、ネーションステートっていう、ネーションとステートで言えばネーションによって立つのが右翼であって、はい、ネーションをステーツの横暴から守るのが僕は右翼だと思うんですけれども、うん、彼らはステーツしかないんですよね。国家主義、うん、まあ、国家主義っていうほど賢いくないんであれなんですけどあ、それが気に食わない、菅野さんの、まあ、それは唯一気に食わないですね。あ、なるほどね、まあ、もっと彼ら あの頭が悪いとか、あのちゃんとした本を読まないとか大人としてかっこ悪いとかって言いたいこといっぱいあるんですけど、突き詰めていくと、あの、うん、ステートのことしか言わない右翼保守っていうのは、いや、ちょっと面白い話になってきたところで時間になってしまったので、はい、また、はい、機会があったら、はい、あの懲りずにご出演いただきたいと思います。はいはい、よろしくお願いいたします。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。